決まった任天堂スイッチ 3D ジョイコンホワイトとブラック、そして、OLED バージョンの有機 EL ディスプレイ版のレールと、あとほらこの IC チップ、これ待ってたオーディオビデオコントロール IC チップとフレキシブルケーブルのセットと、あと IC パワー IC マネジメント IC とカードリーダースロット全部届きました。ジョイコンこっち側の有機 EL じゃない方の LR ライトロールフレックス。任天堂スイッチの修理は激安。修理料金表 Apple Mac 神戸店のホームページ料金表載ってます。3000円から修理しておりますのでよろしくお願いします。パーツゲッチュー。